黄色い声になってますね。第2アトラクションポイント。このぐらいあった方がいいんじゃないですか。川の船っていうのは浅瀬まで行けるような構造になってて、船底が平らになっております。だから波のあるところに当たる音でダーンって言ってる。岩に当たる音ではございません。岩に当たったら終わりです。ね、安心してください。はい、それでは明治の歌人の正岡子規さんはこうも歌っております。朝霧や船頭を歌う最上川。船頭は歌を歌わないといけないらしいでございます。皆さん、最上川を有名にしてくれたドラマといえば何でしょうか。惜しいか。はい、おしんちゃん。この辺ではなまるので、おすんちゃん。すんちゃんの幼少の頃の小林愛子さんの可愛かったじゃないですか。母ちゃん、俺ビネな子くつぶしが稲の年季奉公で米5両だぞ。ほら奉公細工、もう逃げたりしねえから。幼少の頃のやつを歌にしたのが民謡の金沢明子さん。あの方がおしんの子守歌を歌っております。これを一曲歌っていこうと思います。ありがとうございます。皆さんもね、高崎子守歌聞いてください。冷たい川を登ってゆけば近くて遠いふるさとよ。大根飯を食べててもいろりの明かりがあったかい山の家、山のポツンと言ってんのね。